はこれをプレゼントするわ。はい、皆さんこんばんは。カミカミチャンネル生放送へようこそいらっしゃいました。戦いドリームチーム実況プレイでございます。本日はネクストドリーム新シナリオ追加を記念しまして、こちらの体験会を行っていきたいと思ってます。よろしくお願いします。さてと、シナリオネクストドリーム、シャッコーン、カタルーニャの反撃、なんだって、信じていいのか、なんだって、カタルーニャの反撃、よし行こう、行こうぜみんな、おう。前半終了間際、ズラタモビッチのシュートで先制点を奪われたカタルーニャ。ハーフタイム中、こんばんは。ミーティングを行う選手たちは後半での逆転に向けて闘志を燃やしていた。クソ、前半はロンバルディアにしてやられたな。ゴール前はがっちり固められている。それに生半可なシュートじゃあのキーパーには通用しないぜ。僕はキーマンだと思ってるからね、ビクトリーノ君。言わねば入ってる場合じゃない、もっと積極的にゴールを狙っていくぞ。ああ、ここからが正念場だ。俺たちの力をロンバルディアに見せてやろう。クラシコでの敗戦を乗り越えて若い選手たちは随分たくましくなったようだ。劣勢に立つと俺を頼るところがあったが、今のこいつらにそんな甘えはない。リバウルも選手たちの変化に気づいたようだな。先制点を許したはしたものの、総合的な実力は我々カタルーニャに分がある。だがロンバルディアの伝統的なカテナチオ、これを突破するのは至難の技だと言っていい。こんばんは。堅い守備に対して闇雲に攻撃を仕掛けてもカウンターのチャンスを与えてしまうことになる。まずは焦らずにパスワークを中心にしてプレッシャーをかけ続け、ロンバルディアの守備を切り崩すんだ。はい、よしやるぞみんな、この後半戦で絶対に逆転するんだ。ああ、でも翼、体調の方は本当に大丈夫なのか。休養明けで本調子じゃないだろうし、俺たちのこと頼ってくれよ。心配してくれてありがとう。でもやってみせるよ。僕の一応提案はね、ビクトリーノで PK 獲得、それでいこう。簡単に崩せないだろうから。前半同様ゴール前を固めます。で、独創的なファウルをもらってカードを相手にも与えるっていうね、コンボネーションでいこうぜみんな。カタルーニャの動きが変わった。前半と違ってなかなか攻撃をして、青い信号が結構前がかりになってんで、その青い信号にファウルを誘ってやらせるみたいなね、そんな作戦でいこうぜみんな。勝手なことを言っております。頑張れカタルーニャ翼。ここでボールは大空翼の元へ。しかし前半に引き続き葵が徹底してマークしている。カタルーニャが何を仕掛けてきたとしても俺がやることは変わらない。葵が得意とする素早い動きを生かしたディフェンスだ。いいね、翼の目が蘇ってる。葵は以前と比べても明らかに動きのキレが増している。でも俺もやられてばかりってわけにはいかないぞ。翼さんが笑ってる。ウォーズワンスマイル。クラシコでの敗戦後、監督に休養を与えられ試合に出ることができなかった翼にとって、この試合は思う存分サッカーをプレーできる久しぶりの機会だった。やっぱりサッカーは楽しい。全力でプレーすることがこんなにも嬉しいだなんて。あっと、ここで翼が仕掛ける。ドリブルで強引に突破を図るつもりか。させない。よし、ここだ。おお、これはドリブルでなくパスだ。翼の動きに誘われ体勢を崩した葵、このパスに反応できない。しまった、てっきりドリブルで来るのかと。今はまだ無理に攻めるタイミングじゃない。辛抱強くチャンスを伺うんだ。
B ブロック、こんばんは。この試合の行方はどうなるのか楽しみです。落ち着いてるな翼。国際スポーツ大会などの数々の試合を通して翼は大きな成長を遂げた。しかし度重なる激戦での疲労の蓄積でその実力を発揮できていなかった。休養したことで皆さんからツッコミをいただいてますが、休養かっこ一節、本来の翼に戻ったようだな。一節で十分なんだこの男は。翼は一皮むけたなファンサール。ああこの試合は翼お前に託す。お前の実力をロンバルディアの連中に見せてやれ。後半に入ってロンバルディアがボールをキープする時間が大きく減少。カタルーニャが試合を支配しています。1点ビハインドながらカタルーニャは無理に仕掛けない。素早いパスワークでロンバルディアに揺さぶりをかけます。さすがカタルーニャ、すごいプレッシャーだ。早く鋭いパス回しで駆け引きを仕掛けて常にゴールに襲いかかるチャンスを狙ってるんだ。それじゃあ一瞬たりとも気を抜けねえ。体力と精神力がどんどん削られちまう。ここだ。この瞬間を待ってたぜ。長時間にわたるカタルーニャの揺さぶりを前に、ついにロンバルディアの守備が乱れました。その隙を狙いイエニスタからビクトリーノへとパスが渡ります。やった、ナイスパス、いけいけ。よし今度こそ点を入れてやる。そうはさせない。ザネッティ、こんばんは。ここでザネッティがビクトリーノからボールを奪ってクリア。ロンバルディアの生ける伝説がチームのピンチを救った。みんな落ち着け。まだリードしているのは俺たちの方なんだぞ。もう一度ディフェンスを固め直すんだ。この試合俺たちが絶対に勝つ。すごいキャプテンシーだ。たった一言でロンバルディアの選手たちが冷静さを取り戻した。大空翼、青魔導士だからファイナルファンタジーの、もうこれ学習しちゃったよ。ロンバルディアのキャプテンザネッティ、でも俺たちだって負けられない。何としても逆転するんだ。初回クリア報酬、そして掴み取ったチャンス、ポジティブな題名が続きます。まあロンバルディアから見たらね、ネガティブな表現だけど。後半戦試合は再び膠着状態に陥っていた。ここまでボールポゼッション率はカタルーニャが圧倒。しかしそれでも決定的なチャンスを生み出せずにいます。来た、落ち着け、焦るな。リードされている時こそ冷静になれ。必ずチャンスは来る。その瞬間を見極めて、まずは1点返すんだ。バム、刻一刻と残り時間が少なくなる中、センターライン付近のペペがボールを受け取った。よし、ビクトリーノとイエニスタに注意しろ。ゴール前を固めるんだ。ロンバルディアは縦のパスを警戒。鉄壁のディフェンスで捨ている隙を与えない。パスに意識が向いている今ならドリブルへの警戒心が薄い。チャンスだ。行くぞ、俺が自分で点を入れてやる。あーっと、ここでペペが自らドリブルで切り込む。意表を突かれたロンバルディア、一瞬反応が遅れた。僕は勝ってるんだよペペ君を。しかしゴール前まで迫ったペペをロンバルディアディフェンダーの果敢なタックルが襲う。うわあ、これはファールの判定。来た、カタルーニャの PK だ。フーデシの作戦通りやってくれた。まああの時はビクトリーノがねスピードがあるからと思ったけど、やってくれたぜペペ、ナイス。これよ、1点は1点なんだから。ついでにもうさ、イエローカード。スパス
パでイエローカード。しかしロンバルディア側は足に触れていないと猛抗議。一方激しく転倒したペペ、足を押さえて立ち上がれない。ふざけんな、ペペはこんなに痛がってんだぞ。どう考えたってファールに決まってんだろう。お互いの主張がぶつかり合う中、ラウル・クルーペから VAR が要請されました。 VAR、 まさかこのアプリで VAR っていう単語が出てくるとは。 VAR、 VAR によりビデオを使った再判定が行われます。結果判定は覆らない。ピウイピウイ、 PK 獲得。しかも獲得してくれたのが戦友であるペペっていうところがね、翼の闘志になお一層火をつけやすい。へへ、あの顔面カール・ハインツ・シュナイダーのファイアーショット受けてボロボロ鼻血を垂れ流したあの石崎君の表情をちょっとかぶった今の。だけど何、これはブラジル流のマリーシア。おいおいおい、ペペ成長したな。この VAR 時代においてマリーシアっていうのはもうどんどん消えゆく文化だと思ったけど、こういう VAR がある中でもやれるのかペペ、いい働きをするじゃないか。ちょっと待ってよ、なんかヒールになってねえか。大丈夫そうだねペペ。うちのチームヒール役になってない。ああ、けどここは大事な場面だぜ翼、この PK 必ずお前が決めてくれ。カタルーニャの PK です。テケテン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 テ来い、どんなシュートでも止めてやる。まあ黄金のね右腕っていうぐらいだからね。だから、こっちから見て、こっちから見て右に蹴ろ。すみません、右だ右、シュート、いけ、右隅きた、決まった。フーデシュの予想通り。ナイスだ、獲得した PK を翼が鋭いシュートでゴールネットに叩き込んだ。これで試合は1対1、振り出しに戻りました。よし、さすが翼だ、こうやってお前と同じチームでプレーしてると思い出すよ。サンパウロ時代一緒にプレーしていた頃のことをいつも翼はここぞって時に決めてくれていたんだ。果敢なドリブル、右のみかん、 PK のチャンスを作ったペペが翼に駆け寄ります。そして抱き合う2人、ナイスだ翼、やっぱりお前に PK を託して大正解だった。ペペ、まだ時間はあるぜ翼。ああ、ここからが本当の勝負だ。カタルーニャ勝利のためにもう1点取りに行こう。初回クリア報酬、はい、といったところでカタルーニャの、まあ、1点巻き返しのところで、一区切りっていうのはいいんじゃないでしょうか。次回こそね、決着がつくんでしょう。本日は集まっていただいてご視聴いただいてありがとうございました。僕は翼B機なんで、あのキャプテン翼ファンの中ではかなり絶滅危惧種になってる翼 B 機の一人なんでね、とても、心弾むシナリオでございました。まあ勝っても負けてもね別に構わないと思ってるんでね、また、楽しい試合ストーリーを読めることを期待してます。今日はありがとうございました。さてと、2周年記念ガチャっていうのが開催されているようですね。これは注目選手なんだな。ナトゥレーザー、ホットライン、なるほどね。そしてその相方クソ強どうしちゃったの。なんかさ、2周年カウントダウンあたりから新しく搭載された選手たちってさ、もう
なんていうの、経験値を積んだ状態ぐらいのさ強さじゃないもん、ベースがね。あの SR、 SSR 基準で言ってますよ。ほら僕レベル、ほら経験値注いでないじゃない、だから分かるんですよ、このクソ強さで。びっくりだよ、うん。他にはこう、これが注目選手なんだな。力、力、技、力多いな。うちのチーム事情になっちゃうんですけどね、もう結構大好きな選手ばかりを並べているんだけども、あの属性がねほとんど力にね偏ってんだよね。もう使いたい選手、好きな選手を、思い通りにフィールド並べるともう8割9割型力になるんですよね。だからそこにまた力ってだってことね、あれだね、偏っちゃうからどうしようかな。まあでも面白いメンツが並んでるんで、あんまりねガチャを引く機会もないんでね、記念にやらせていただきたいと思います。しかも30で回せればね。はい、お、サナエちゃんだ。絶対に俺たちが勝つぞ。僕もここで負ける気はないよ。お願い、お願い、シャピコーン。ゴール前での最後の仕上げは任せな。インザースインザース選手です。はい、次は40個で。サナエちゃんだ。絶対に俺たちが勝つぞ。僕もここで負ける気はないよ。行け行け翼。で次が一枠 SSR 確定です。おや、誰も映ってねえ。シュート。絶対に俺たちが勝つぞ。僕もここで負ける気はないよ。誰も来ないどうなのこれは。そうだよね、だいたいオーラがすごいからね、新選手が来るときはね。はい、であと2回やるとピックアップが来てくれるのかな。シュート、いいよ、投資つぎ込んでいきましょう。ツインシュートだ。いけ翼。はい、でこれで来てくれるのよくわかんないけど、いつもだったらさそこに来ますよ印が出るんだけど、なんか特に出てないから、そういうレギュレーションルールじゃないのかな今回は。なんかそういうルールじゃなさそうそういうルールじゃなかったか、ちょっと仕様変更になったわけで、ね、なるほどね、わかりました。じゃあやめときますかこの辺で。はいね、一応新しい選手がね、来てくれたんで、やっぱ気持ちがね乗ってないとね来ないよね気持ちが乗ってないとね、気持ち乗ってる時はね降ってくるんだけどね、今回ねもう冒頭からね自分のお気持ちを表明してしまったからね、もう一回やっとくもう一回やっとく。気合が入ってるな。なんだかワクワクしてきちゃって。ワクワクしてるっていう翼が。行け翼。シャピコーン新選手来たー。ポワンポワンしてるよー。脈打ってるよー。やったやったー、大本命、ウブヌシド大本命来ましたー、サイドマスター。まあとはいえよ、最初に申し上げた通り、今現在うちのチームに置いてるソーダマコッちゃん、最新のあの時点で最新のマコッちゃん力属性なんですよ。あの中学校時代のね、東一中仕様のマコッちゃんも力属性なんで、力のマコッちゃんからまた力のマコッちゃんにね衣替えするだけではあるんだけども、もう嬉しいな。
大本命来てくれました。ようこそ。なんなら能力も一緒じゃない？このサイドマスタープラス 20% とね、同じ能力であるんだけどね、現役感バリバリのね、ライジングさんの相田誠選手来てくれました。大事にしたいと思います。やっぱ気持ちが乗ると違うね。最後ちょっとがっかりして、ああ今回そういうレギュレーションじゃないんだ、そうかそうかそうかと思ってね、がっかりした後でさ、でもやっぱりやりたくなったっていうね、そこで一瞬気持ちが入ったんでね、来てくれた、やった。ありがとうございました。